ね。なんかあった？とってもね、このね、葉がね、いっぱい落ちててね、危険なんだよ、こういうのが。なんかあった？またまたもみじ川を通ります。あいちゃんの後くっついてるだけに顔向け。もみじ川道を通ります。この体勢きつい。そうだね。きついと思うよ。おっと、気が進めない。どうしよう。どうしよう。あ、困ったな。救急車さん。あります。ショベルカーさん。はい、ストップです。ストップください。この余分な隙を。わかりました。エンジンに取られちゃった？ティッシュ？ティッシュを出す？よし、ティッシュ。はい、どうぞ。ほら、見えてる、ほら、どうぞって。そこからと時間かかる。